じゃあデビューのきっかけをもう今言っちゃう。じゃあまず私。じゃあはるから。なんかダンス踊りたくて、でもなんかダンススクール行くだけじゃあれだから楽しくね稼ぎながらこういう仕事できたらいいなと思っていろいろ探してて、でセクシーなダンスやりたいなと思ってでストリップで検索したらいろんな、ね、劇場のホームページが出てきて、その中で、新宿がすごい行きやすかったから電話してみたんですよね、直で自分から。似てる。で全然どういう、ね、コースとかわかんないから普通に時給いくらとか、ドリンクバッグあるとかそういうのってドリンクバッグみたいな、でそういう話じゃないからなんかややこしいから一回来てくださいって言われて、来て、そしたらプロと素人があるってその日に言われて、面接の時にね、じゃあどっちがねお金いいのって聞いたら、素人って言われたんですよ最初。そうなんですよ。そうで、速攻私もね、どっちもプロも素人もどっちも仕事内容わかんないから、速攻もう素人にしようっつってでもその時にその当時の社長かな、ちょうどそのタイミングで入ってきて、なんかこう私を見てこう、いやなんか素人じゃもったいない、君は何か持ってるよって言われて、すごいすごい。で騙されて、そう騙されて若いからさ、言われたらなんか持ってるやっちゃおうかなみたいな調子に乗ってこうそのまま行って、デビューすることにはなったんですけど、それがデビューする 3,4 日前とかだったんです。はいだったので、3,4 日前なので本当に仕事内容わからないままデビューしました。当日になってお姉さんにいろいろやりながら教えてもらって、いや次はあなたよとか、この次はじゃあファンサービスの時間だよ、次はじゃあ最後のオープニング、最後のね最後のね音楽のやつだよ、これで一通り終わるよって当日に教えてもらいながら覚えたって感じ。でそのままなんかデビューが5日間だったんで、なんかまだこう反応できてないうちも5日間終わって、ですぐなんかその次の仕事が決まってるからって言われて、よく分かってないけどそのまま行って、それでもう最初から連動それで気づいたらなんかあれみたいな、まだいるまだいるっていうのがデビューのきっかけかな。ダンスやりたいっていうのは多分スタートだったから、長く続けられたあれかなと思う。いいことじゃん。そうよね。久々にいいこと言ったわ。ダンスやりたいから入ってたね。そう。いいね。そういうのなんかいいですよね。それ定食じゃん。でもなんか脱ぐとかどこまで脱ぐとか全然分かってないままやってた。とりあえず踊れれば、あとね、嫌だったらやめればいいっていう軽い気持ちだったけど、若いしね。そう。今はね、もう一回その時の同じことをやるって絶対できないけどね。勢いもない。勢い大事です。大事。時の勢いが無敵。そう。無敵。そうなのよ。何も考えない。そう考えない。先考えない。そう。何かなるしよう。そうで気づけば19年でしょ。私子供にはだって16年。だからみたいな、何があったか瞬きで終わったみたいな。だからなんかたまに思うのが、ふとした瞬間自分の中身がまだ当時のまま変わってないから、例えばたまに、あんま会うことないけど、その同級生の子たちとかと会うことがあるとするじゃん。早っ。もう生活の仕方も、住む世界が違うから違うのは当たり前なんだけど、服装とかメイクとかもちろんこっちはさ、表舞台に出てるわけだから違うのは当たり前じゃん、仕事は。なんだけど、何も差がある。そのさ、メイクわかんない。そうなメイクっていうのがわからない。これでやってきたんだよ。そう、これでやってきたから年相なメイクわかんない。わかんない。19年やってるわけなんで、今年私も今年で40。
目見えないよだねけどその40歳に相当するメイクってどんなみたいな。こんなキラキラとかぐずらないラインちょっと下目とかにしない下目じゃないんですけど。下目じゃ下目じゃないんですけど。あ、本当だ。ねすいません。分けるね。オーバーしない。オーバーしないオーバーしない。もうそのイメージが強くて。なんですか。逆にマリアはどういった経緯がもうありきたりな感じですよ。AV やって人気出て、でロック沢からオファーが来て、でそれで5年デビュー、2年、2007年デビューだったんで V だけメインで2年やって、でそれでもうそのままストリップブレ2年。そのストリップと混ぜるまでだわ、5年デビューで2005年デビューで2007年にストリップデビューしたので、そっからもう2年ぐらい AV やったのかな。で AV ライトで終わりました。劇場の方が楽しくて優先したいってなって事務所に言って大丈夫かな踊りの方集中したいですみたいな、体型とかはストリップに入って気をつけるようになった。なりました。だって厳しいもんお客さんが今やべえ。今やべえ。お客さんっていうよりもまあロックのね、ロックのだってそれで一回この話はちょっとこっちも。じゃあだってなんかね、一回干されたことがあって、で浅草決まってたのに1週間前ぐらいに電話があって、その次からとりあえずなくなったからみたいなってなって、絶対何かあると思うじゃん、でなんかはっとか思って、でそのたまたまなんか見てたら、その自分が乗るはずの枠に違う所属の方の鳥の子が乗ってて、何悪意ありすぎと思って、そこでマジでどういうことですかみたいな、だったら担当直前に言ってよ、なんかやった私みたいな、したら事務所来いって言われて、でその応募されなかったんですけど、中継みたいな人になんかちょっと体格が最近みたいな思って、なんか言った勢いでその飲み会よくあったじゃないですか、私も。でなんか言ったんだって、私はこの体型体制みたいな、外人だし別にそんなガリガリじゃなくてもよくないみたいな、それがちょっと勘に触ってしまったみたいで、でそういうプロ意識ない人別に浅草にいらないからみたいな、で小沢いらないってなって、ガチで押されて、そこで初めて危機感感じた、ここ平気で人の首切るんだと思って、ちゃんとしようみたいなでその飛ばされた先どこだったら仙台マジ泣いたから、浅草の代わりに仙台だったからね。仙台いいとこだけどね。いや、いいとこなんだけどさ、浅草だよ、大舞台じゃん、大鳥じゃん、なのにさ、仙台かよとか仙台いいんだけど、でもいいじゃん、丸々干される子だっているわけだから。まあね、確かに。いや、でも相当文句言いましたもん、なんかね、なんなのみたいな。だってさ、その、まあいいよ、言い訳みたいだしもう過ぎたことだし、仙台ダメだし、その代わりなんかさ、すごい厳しいじゃん、この体型のものは。ほぼ上の趣味だよね、でも。そうだね。あれずるいよ、骨格違うもん、そもそも。なんでだ？ここボディラインでかいんだよ、こっちは。でも、多分上からしたら、最初からそのグラマーで入ってたら何も言わない。もともと細いの知ってるから、そう。よく見てるね。そりゃそうでしょ。細いのを見てるから、なんでそんな太っちゃったのっていう話なわけ。だからね、8年ぐらい浅草取れてないやばい、おっとっとおっとっと。まずいい思い出ですよね。そういう厳しくしてくれた人も他にいなかったなみたいな。それだ初めて浅草乗った時は姉さんと前半後半、そうめっちゃ綺麗、もうすごい細かった。それいつ20年前じゃね20年やってない。すごい細かった印象。だからそれでちょっとなっちゃったからじゃない、なんで太ってんのお前ってなって、いやみたいな、美味しい飯食って食べちゃうじ
じゃん。私食べちゃう方なんですよ、劇場中。わかる。食べるのそう早いし。そう、丸飲み丸飲み。そう。だって一緒にラーメン食べに行くさ。うん私は半分以下まだ3本ぐらいしか食ってない。パッて見て、もう食ったわみたいな。そうでしょみたいな。早っ。そう、でちゃっきりおかわりとかわかる。それやっとるよみたいな。でも最近日本に帰ってきてまた痩せたよね。もうだってフィリピンライフのフィリピンボディじゃ日本なのに誰も振り向いてくれない。マジ本当にステラおばさん、ステラおばさん、ステラおばさん扱い。でもフィリピン行ったら、そのグラマー出すの方がいいの。なんか普通、ちょっとね、ヒップがあってちゃんとしたこの太ももなんですけど、お腹出てたらさすがにファッと出るけど、それさえなければナイスボディみたいな。それさ、それすごいさ、そりゃさ、ここお腹出てなくてさ、お尻おっぱいボンボンの方がいいに決まってんだよ、日本はね。いや帰ってきた瞬間デブ扱いですよ。いや、お尻とおっぱいよ。お腹がでかいギュッてこう絞られてた太ら、ってるように見えるから。見える見える見える。下半身デブみたいな。バンバンみたいな。から、超頑張ってこうエクササイズとかやって両足。そうなんだ。痩せたもんだって。こうやったし。うんだってみんな確かにデブデブ痩せたよね。最初帰ってきた当初はちょっと大きくなったな。思うんですよね。なんかね、本当に自分がなんかピグレットになる。ビビグレットだったら可愛いよ。そうなんですよ。痩せよう。痩せよう、頑張ろう。もうタイとか、その前から痩せようって。姉さん、そう、この話3年ぐらい言ってるから。だって7月ニューアート乗るでしょ。やばい。あれまでにそれがですね、 1ヶ月くらいある。 3週間ぐらい。だから普通の週ね。うん。で、それが血ね、ね。それがね、私、ムエタイ入会したんですよ。でもね、続かなきゃ見ねえから。週1行ってる。おーすごいじゃんうん週2にしよう。もういいね。なんか週2コースとかなくて、1から毎日 OK みたいな。毎日行けないよ。ヨガ痩せなかったの。本当？うん、ホットヨガ。意外意外。全然痩せなくて。どのくらいやなの？半年？うん、えだから1キロも痩せてないぐらいレベル。それは普通に痩せない。だから多分有酸素運動なんだよ、きっと。いいよ。今日5キロ歩いてきた。そうマジで、痩せた。本当に。有酸素やばい。有酸素いいよね。めっちゃいい。だからムエタイのそのエクササイズレッスンに行ってる。あ、いいな、それ。週1だけど。3回休み挟むけどね、みんなやってんのに。飯じゃない、飯。飯しんどくて、もう全然ちょっとギブアップって。すんなよ。週1でギブすんなよ。やばいよ、1時間ね、ペットボトル3本なくなるんだから。もう、そんぐらいの運動量。すごかった。でも水飲むのいいって言いますよね。ダイエットするのに。だからそれは最近唯一ちょっと頑張ってること。週1それをやる。痩せるよ。痩せよう。私今人生で踊り子人生のなんかさ、この間太った方がいい？ 3人でさ、ババ会った時あるじゃん。あの時でうんやっと増えてきたって言ってたじゃないですか。そっからまた増えた。そうでな。すごい。だからさ、泣いちゃう。やっとこの欄に肉がついてきた。嬉しい。やりすぎだもんね。今までありえなかったじゃん。うん。なかったじゃん。絶対どんなに食っても飲んでも、ラーメン毎日食べるじゃん、この人。なのにラーメン食べると痩せるからとかよくわかんなく抜かすし。なんで私は太っていく一方ですけど、みたいな。いや、普通太るよ。マジで太んないからラーメンだけだよ。米食べないんだよ。麺は太るよ、でも。米食べないで、ラーメンだけ、毎日ラーメンだけを食べてる。マジで痩せるから。ここカットしていいかな。これが体験だ。いや、多分姉さんもともとなんですよね。太りづらい。米とか食べるからね。米とか違うものをつまんだりするからね。油もんとかではないか。ラーメンも油。ラーメンのみで、本当にラーメンのみを、夜ご飯ラーメンのみで決めるの。だから日中は好きなのか。日中は好きなのか。や日中さ、その当時はさ、飲みすぎてさ、あ、食べてなかった。ほとんど食べてない。確かに潰れてますもんね。うん。確かに。ね、ラーメン。水から飲みみたいな。そうそう。
ですが、ちょっとこの後バーがあるので、私は一瞬というか抜けます。はいテキーラ大会テキーラタワーがあるからテキーラタワーでまず一発で稼げるから大事なの。遊びに行くわって思ったけど行くやったわそうがっつり飲みに行かなきゃいけないので一回抜けますが、姉さんと春はストストチャンネルの話とかね、OK してで今後なんかまたコラボしたい。しよう。ちょっとさストリップ外のことしよう。いい。何します？なんか考えとく私も企画。なんか面白いことしたいですよ。誰か他に呼んでもいいしね。あ、そうだね。なんかさ、ストリップ対誰々みたいな。あ、それいいですね。トークみたいな全然関係ない職業したーい。やっぱ夜がいい。カプショだしポストキャバ嬢マジバトルしちゃうから怖そうやっぱり意外と平和主義者だから本当はイラッとしたらもうすぐ言っちゃう。でも酒入ったらちょっとやばい飲ましとこう。そうだねそうしましょう。なので私は一緒に行きます。いらっしゃい。そっか頑張ってテキーラタワーしてきます。今日もキラキラテキーラすごいよね、ほんと。そう、ドン引きされる。私シャンパンの方が好き。私ワインかな。私なんかもうメキシコのドライブみたいな。いってらっしゃい。行ってきます。今日はありがとうございました。バイ。本当に行っちゃった。本当に行っちゃったね。ね、こっちおいで。二人残されて、こっち来る。そっちの方が照明つく。そうしよう。より照明に近づく。ってことはね、任せね、後半でちょっと任せられちゃった。私たち二人で。そう実はですね、私たち2人ね、YouTube チャンネルがありまして、その名もストストチャンネル宣伝忘れてる。もう忘れてる。そう頑張って編集しますよ。最近更新してないんだけどね。そうだよね。最近更新してないんだけど。編集はね、楽しみですから。うちらの YouTube の方も小沢マリアがゲストでね、来ていただいたことがあるので、そちらの方もぜひチェックしてください。見てね。あっちの方がストリップの話が多めだったよね。わかりやすく入って、今ちょっと3人で今回話したのはちょっとストリップを知らない人から見ると、何っていう感じの話が多いけど、うちらのやつはちょっと最初に見た人でも分かりやすいような感じでなってるかな。今回はね、ちょっとダラダラとなんかどっちかっつったら思い出話みたいになっちゃったけど、まあステージじゃないところでの、多分こういう感じは他の女の子たちも一緒にご飯行ったらこんな感じだと思うので、今度さ、隠しカメラみたいなの置いてさ、普段の女子トークはこんな感じですみたいな女の子に言わないで。やばいのがいっぱい出てきそう。でも大丈夫、姉さんだから怒られないから。とかね、そういうのもやってみたいよね。そうだね。小沢マリア筆頭にね。一番なんか爆弾発言が多そう。そうだね。今日はね、3人だったはずが今ね、2人になっちゃいましたけど。行くマリアのところ。行っちゃおうか。テキーラでしょ。私もちょっとテキーラもうちょっとメキシコ人じゃないんだけど。いやだってテキーラの会社から確か招待されたんですよ。もうさ、ここはジャパンですけどね。強すぎる。肝臓どうなってんのちょっと。だって一回小沢マリアとお酒ガチンコバトルしたことあるの。姉さんが。そう。やばやばいでしょ。どっちが勝ったもう2人とも酔っ払いすぎてどっちが勝ったか分からない。覚えてない。覚えてないけど、まあ、テキーラその時はなしでやった。なしでやって、で、結果、今日月6本ぐら
らいわかるよ。もうね、おかしいよ。しかもでもその時私そこまで行くにはノンアルだったのまだ。もうマリアは飲んでたからその間。やば。そうで朝から飲み始めたの。昼まで。やだー。もうちょっとおかしいんですけどこの人たち。若い時ね。若い時。あでも若い時って言ったら余裕だよね。余裕でしょ。今はできない。可愛いカルピス。ノンアル。イエーイ。じゃあ、うちらもちょっとマリアのとこへ行ってみようかね。ちょっとね、この辺で終わりたいと思います。いいね。いいね。グッドグッドボ